なたを喜んでお迎えしますよ。即戦力として期待させてもらいます。お慕い申し上げております。どうか私をおそばに置いてくださいませ。無理にとは申しません。次にお目にかかるとき返事をお聞かせください。改めて誓います。あなたを生涯守り続けると。もったいないお言葉にございます。この挑戦、いつまでもあなたのおそばに。どうも、トータス一門のトータスです。さあ、今日も右京さんでやっていくよ。っていう結婚までしたからな。本までしたからちょっとさ、お金ないけど、お金ないけど、こうなったら細分岐ちょっと欲しいよな。あー、まあ依頼で。2400円ある。候補数と仲良くなって2400円手に入れるか。わ、2700円あるやん。わ、挑戦が2700円。これはまあちょっと挑戦の言うこと聞いとこうか。嫁はんやし。で、右京さんの武器が変わりました。武器変えれます。持ってたわ、いっぱい。刀からこの槍に変えよう。棒はまあまあ、アイテムはなんもない。エディッター部にもない。棒に変えたから強なったはず。とりあえず何事にもお金バレずに行きましょう。及ばずながらお力添えいたします。バレずにシリーズ多いな。バレずにシリーズでなんとかやりたいけど、どこや、どこにある。あぶね。やり過ごさなあかん。ささささ、ささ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 。思った以上にバレへん。
これどうやって行く？こっちからか。さ。杉下右京こそ泥になるやん。ここまでですが、これより先へは私が行かせませぬ。天元突破。東大のお相手をしていただけますかな。よっしゃ、強い。これ強い。この槍めっちゃ強い。かまへんで。お金のためやで。うわ、色男になった。来年の4月ぐらいにはこう挙兵したいから、なるほどね、有効的になりにくくなるんや。素敵な宴です。いけるやろ。細分岐そろそろ取れるんちゃうかと。あれどこ行った？来た！あなたを喜ぶ。やったぜ！即戦力として期待させてもらいます。構えへんで。よしよしよし。勝とうなるなよ。ちょっと挙兵の準備も考えて移動しませんか？南蛮はちょっとしんどいやろ。高村さんのところ行くか。あーでもここ行きたいな。ここへ行こう。バッと勢領を取ろう。特命係西へ。でまあ誰と仲良くなるかな。これ馬体取りたいな。馬体取ろう。馬体取るためにどうや。あーそんなお願いがあるわけだね。ああ、なお願いないときは、馬体を取るやつ取ろう。あなたこそ私を導く光です。急に？これからもその輝きを失わないでください。はい、あなたと歩めること。嬉しく思います。いつか平穏な日共に舞いましょう。西側から統一しよう。仲睦まじく暮らしています。ないときは さあ5人おれ旗揚げできるやろうと思うんやけど、おーなるほど、帰るんか。もうこれマックスまで上げて馬体取ろう。あとちょっと金稼いで馬体ゲットしよう。馬体までゲットできたら話変わってくるで。もうそうなったら
3000やろ。おお、行こう。ちょっと頑張って倒そう。金稼ぎに行ってきます、棟梁自ら。そこのご人ご助力願いたい。おお、ええぞ。味方が苦しめられているようです。ふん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 、うわぁ、いくらでも来いよ。うんうんうん、この道を待っていました。わお、我々も勢いに乗って攻めるぞ。知らん女の子おるな。あれは何、オリジナルキャラ、秘書、プレイヤブルじゃないやろ。絶対に違うやろこんなやつ。カスカスっていうか助けに来たんじゃないんかい。リクコウや。うわぁ、おらぁ、めっちゃ強い、これ。ああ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 あ、ドリルアタックやっぱ右京さんにはこう強めの武器が似合うわ。許せませんね。バックドロップ。冠水もめちゃめちゃ助けに行かなあかんやん。よう、知らんオリジナルキャラクターだらけになってる。どうも、いいよ。この後この土地の領主になるつもりやから顔打っといて、そんないで。どこ行ってんのこいつ。めっちゃ降ってきてるやん。やっぱ見たことないタイプのやつやな。あれ取っていこう、筋肉バスターかまそう。ああいう、ああいう女キャラクターには筋肉バスターかましながら行こう。今んところ戦は全然勝てるんや。知っていただきましょう、筋肉バスター。誰なより知らんやつ来るやん。パティル、こんな外人枠あった？すごい外人枠やで。得意な武器であればあるほどなんかこう特殊効果が出るの。いった。あー、こうパワー系の武器はこうパワー系のこう、よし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 、パワー系の武器やな、風が出るんですよ。それ以外もいろいろある。空中ダッシュができたりとか。よしよしよし。結構大変な戦でしたね。助かった。感謝する。ほんまに感謝してんのやろうな。めっちゃ仲良くなった。でもこれで、これで馬体が取れるはず。おーし、来た。よし、いいよ、めちゃめちゃ調子いいよ。
無双武将これで5人や。よし、バタイ取ったんでかいで。バチョのことワカって呼んでね。あとは誰かおるかな。兵がどれぐらいあればいいかわからんのよな。まあ一回行ってみようか。戦況超劣勢やで。やっぱあれは歩兵がいるわ。歩兵しよ。ちょっと。お話ししたいことがあるんです。おお、どうしたバタイ。え、バタイちょっと兄弟はちょっとごめんなさい。バタイはあくまでもちょっと。なるほど。例えば、これで互角か。ああ、なるほどね。依頼で例えばさ、兵が1000人以上増えるやつとかあったら、こんなんいいんちゃう。防兵するよりもこれの方が全然ありやと思うから、それでちょっと兵士を増やそう。おや、敵の強をつけそうですね。この奇襲確実に。勢力を我が土地にしよう。我が地力傍らで存分に見るがいい。誰か巨人軍を頼め。超劣勢はきつい。秘書ってさっきのメスやろ。好きだらけよ。我が前に無様な姿を晒して散るがいい。めちゃめちゃ悪い奴らになってきてるけど、まあいいや。まあ特命係の仕事なんてのは人にね、分かってもらえんことの方が多いから。メロ管理ってやつがよくわからん。この棒めっちゃ強いで。あ、もう棒使いの武将になってるもん。ビョンビョンビョン。ドリル。この、ここの武器使うのはさ、本当は当該ってやつなんやけどさ、当該モデルにしようかとても悩んだんよ。自分の足で稼ぐしかないから今はね。今はとにかくこれで小銭。うわー、難しい作りの土地や。やっぱ自力で稼いでいくしかないから、右京さんも今は。大丈夫か、芝居やれてるか。先生ね。高性能の天気を作ったか。ならば私も乗るしかあるまい。乗るよ。これはいかがでしょう。あんなに敬語で喋ってくれるのにさ。勝機を見出してくれろ。激光した。いいよ。ドリル、ドリルアッパー。大丈夫？助けに来たよ。
ちょっとりあえずあまり減らせなかったもんよ。マジで？チャージ音が強すぎるよこれ。これ。来いよ。どうも。やばい、芝居やられそうや。でも大丈夫、任してくれ。任してくれ芝居。どこ行った？筋肉バスターで決めちゃうから。あ、ファイナル筋肉バスター。決まった。これやると右京さんのレベルも上がるしな。筋肉バスターめっちゃいい、めちゃめちゃいい。いい調子。お金ももらえるし、来年に向けてこう兵を集める作業。報告いたします。お子様健やかにお生まれになり。おお、子供が生まれた。どちらに似ても聡明な子になるでしょう。文京さんどうしよう。薫君にしよう。あれどの字組んで出るんか。ああ薫君にしよう。はい、カオルになり、カメハ君ができました。あー、だいぶ増えてきたな。まあ、とりあえず、はい、また次回、そろそろ攻めたい。